こんにちは、ことすんです。今日は、アマリートで、ちょっとアクセサリー作っていきたいと思います。よろしくお願いします。こちらのコットンアゲイン一揆さんのですね、こちら、キャンドゥさんで購入いたしました。こちらを使って、編んでいきたいと思います。これね、ちょっと太めでちょっと皆さんにも分かりやすいかと思ってこれ使いました。説明用の糸ですね。はい、説明用の糸にこちら使います。で、まあアクセサリーとしてね使いたいんだったら、まあこういうね、まあ私がこれ編んだのですけど、今回ね使った糸ですけど、まあ、こちらこういうね、こういう風な感じのものにしたかったら、これね笹和紙のフラットですね。こちら、はい、こちらこっちのね、これがだるまさんの糸ですね。こちら購入しました。ちょっとね価格忘れちゃったんですけど、これですね、こちら購入して、でこのね、黒いのですね。これも2つ。これをね、こういう、こんな感じのものを作ったんですけど、こちらこんなもの、こんな感じの作った。まあ、後でね、ちょっと、動画後半でちょっと付け方とか、もうちょっとじっくりやりますけど、今ちょっと、こんな感じで、さらっと説明させていただきますけど、で、それがこちらのだるまさんのフラット、この色ですね。こんな感じの糸です。はい。これですね。こんな感じ。はい。というわけです。これね、使って編みました。あとはね、これですけど、これ。これ。これはね、これもね、だるまさんの、刺し子用の糸を使いました。ちょっともうないんですけど、何個かこう試作作って、なくなっちゃったんですけど、まあこれでね2つぐらい作りますね。これを買って作りました。まあこんな感じの刺し子の糸ですね。はい、こんな感じです。はい、であとね、まあ、これね、これもね、そうですね、これね編もうと思ったんだけど、ちょっと編まなかったですね。まだ編んでないですね。はい、こんな感じです。はい、であと使うのは、今回ね、刺し子用のは、2号針で編みました。この刺し子はね。で、この、こちらですね、笹和紙フラットは3号針使いました。この笹和紙フラットがね、40号から60号で、アクセサリーにしたいので、ちょっとギュッとね、固めに編み上げたかったので、もう最小号数から1号下げたもので編みました。はい。というわけです。なので、こちらね、今からこれでね、皆さんに説明しながら編みますが、こちら5号って、50号って書いてるので、こちら40号で編んでいきたいと思います。あとね、使うのがこちらですね、手芸用ビーティングワイヤーってやつで、まあ、これ針金ですね、こういう。これ使いますので、これね、私は、まあ、手芸屋さんで購入したんですけど、はい。多分ね、100均でも売ってたと思います。多分だけど。そんなに高いものじゃないですね。180円だくらいだったかなと思います。というわけなので、では、早速編んでいきます。はい、では4号針で編んでいきます。多分今回の糸は、見やすいと思う。この間ごめんね。皆さんに見づらい糸で説明してしまって、今回はちゃんとね考えたんで、
もう今回ね、前回のやつをね、絶対同じ形を踏まないようにね、まあ2回目なんだけどね、前回やつの2回同じ失敗をしてるんだけど、3回目の輪立ちは踏まないように頑張りたいと思います。はい、では40号で編んでいきます。ではまず鎖編みをね6目します。ここからね、普通にギュッとやって、ここから鎖編み1、2、3、4、5、6、はい、6目編んだら、そしたらね、針に糸をかけて、ここの、上から1、2、3、4、4番目。4番目に、ここね、上から4番目の、鎖目に、針を入れて、で、ここに、長編みを編みます。はい。で、もう一度同じ目に、ここね、同じ目に針を入れて、ここにまた長編みを編みます。はい。そしたら、1、2、3、3つ鎖を編んで、入れていたね、この編んでいた目にまた針を入れて、ここに引き抜きます。はい。で、これがね、今編んだのが、基本です。これをずっとね、続けて編んでいきます。今のが、長編みの、これ、葉っぱ作りましたね。長編みの葉っぱ。長編みで葉っぱを作りました。これが基本形です。はい。そしたら次は、この今ね、ここに針を入れて、ここ引き抜きましたけど、このもう一個下の、ここに入れてね、次の下、もう一個下ね、ここ。ここの鎖目に針を入れて、ここに引き抜きます。はい、引き抜きます。はい、そしたらね、ここ一つ残ってますね。はい、これはこのまんまでいいです。そしたら、次このここから、1、2、3、4、あ、4、あ、4でいいな。5、5つ鎖を編みます。それで、またここに、先ほどと同じ長編みの葉っぱを編んでいきます。で、また先ほどと同様、この上からですね、1、2、3、4つ目、上から 4番目の、この鎖目の目に針を入れて、で、ここに長編みを2つ、同じね、目ですよ。同じ目に長編みを2つ編み入れます。はい。で、編み入れたら、1、2、3、3つ鎖を編んで、ここのね、同じ目に針を入れて引き抜きます。はい。引き抜いたら、次、1個下、ここね、1個下。見える?ここの1個下です。ここです。ここね。要するにね、上から5番目ですね。一番最初に編んだのと、このね、立ち上げた5つ、鎖目をね、編みましたけど、それの一番最初の目ですね、に針を入れて、ここに、引き抜きます。はい。はい、引き抜きましたね。で、またこれも、長編みの、葉っぱですね。まあ、これからこれ、長編みの葉っぱと呼びます。長編みの葉っぱが編めました。それで、私ね、二つね、なんかね、最初に試作の時にね、編んだのがね、こういうのなんですけど、これ、全部長編みの葉っぱなんですね。全部長編みの葉っぱ。そうすると、なんとなくだけど、こう、葉っぱに見えないんですよね。ちょっとなんか、うん。ちょっと、ムカデにも見えるみたいな。なんか、ちょっと同じなんで、あんまりにも。なんか植物っぽくないなと思ったので、まあ、次に編んだのが、ちょっとランダムにしたんですよね。全部ね、長編みの葉っぱにしないで、全部ね、長編みの葉っぱにしないで、この長編みと長々編みの葉っぱを作りました。なのでほら、ちょっとランダムになって、お花じゃねえ。お葉っぱじゃない。葉っぱっぽくなったと思いませんか?ほら。ね、なりましたよね。ちょっとこれも、
ちょっとこことここが近づきすぎたりとかして、ちょっと配分的に、まあ失敗してるんですけど、まあこんな感じに、ランダムにした方が、まあ本物のね、あの葉っぱっぽくなるんじゃないかなと思って、まあね、これがね、これが成功したやつですね。こんな感じの葉っぱっぽくしたいので、まあこんな感じにしていきたいと思います。なるべくね、葉っぱと同じように、あまりね、こう、左右対称というか、体勢ではあるんだけども、体勢には作るんだけど、ちょっと不完全な感じで作っていきたいと思いますので、でここから、今までは長編みの葉っぱを2枚作ったんですけど、次、長々編みの葉っぱを作っていきたいと思います。長々編みの葉っぱは、先ほどは5目で立ち上がりましたが、6目で立ち上がります。1、2、3、4、5、6。はい。6目編んだら、針にね、2回糸を巻きつけて、長々編みを編みます。で、上から、先ほどは上から4個目でしたが、今度は上から5個目の鎖目に針を入れます。1、2、3、4。5個目ですね、ここ。要するに、下から2番目ですね。この下から2番目に針を入れます。そして、長編みを編むわけです。で、またくるくると巻いて、ここですね、ここに、長編み。で、次は、先ほどは3つ鎖目を編んで引き抜きましたが、長々編みの場合は4つ鎖目を編んで、下の同じ目に引き抜きます。1、2、3、4つ。はい。そして、ここ、同じ目ですね。同じ目。あれどこ？ここだと、あれちょっとわかりにくいな。ここですね。ここ。ここに、引き抜きます。はい。で、一つ下の、目に引き抜いて、はい。この状態です。これが、一番端っこなんですね。こういう風に端っこが三つ葉みたいになって、で、ここからバーっとこういう風に編んでいきます。こんな感じですね。こういう風にしていきます。では、で、ここで編んだら、最初のね、この、一番最初の葉っぱありますね。この編んだ葉っぱのね、ここですね。なんて言ったらいいのかな。ここ。この辺、まあ、ここでもいいし、ここでもいいんですけど、一番最初の葉っぱと、ちょっと引き抜いて、この葉っぱ同士を寄せていきたいと思います。ここに針を入れて、で、引き抜くと、はい、ちょっとね、三つ葉っぽくなって、いいんじゃないかなと思います。はい、こんな感じです。はい、そしたら次はね、10目、鎖目を編みます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい。長編みの葉っぱを作りたいと思います。10目編んだら、上からですね、上から4番目。1、2、3、4番目ですね。1、2、3、4番目。1、2、3、4番目の結び目じゃなくって、鎖目に長編みを2個編み入れます。2個目。はい。そしたら、1、2、3、3つ鎖を編んで同じ目に引き抜きます。はい。そしたら、1個下ですね。1個下の鎖目に引き抜きます。はい。で、これで長編みの葉っぱできました。で、ここはね、このどっちも長編みの葉っぱにしたいと思います。もうこの辺から皆さんの、ほんと、お好みの葉っぱのその付き方にしていただけるといいかなと思います。まあ、なるべくね、こう、ランダムにするようにすると、意外と、葉っぱっぽく、本当の葉っぱっぽく見えるので、いいんじゃないかと思います。で、
次は、これとね、同じ、ここは、ここからこう来て、私はここを、長編みの葉っぱにしたいので、どっちも。ここで、1、2、3、4、5。5目編んだら、上から1、2、3、4番目、下から2番目ですね。に、針を入れて、ここに、長編みを、1個、2個。2個編みます。はい。そして、1、2、3、3つ鎖を編んだら、もうね、同じ目に引き抜いて、で、もう一つね、下、ここですね、にも引き抜きます。引き抜き、引き抜きをしたら、そしたらね、次は、この、こことここをね、くっつけたいので、この隣の葉っぱですね。葉っぱの、ここですね。この、ちょっと見て覚えてほしいんですけど、ちょっと、どこだかちょっと言葉で説明できないので、これです。この目に引き抜くと、ちょうどね、安定するんですよ。この葉っぱ同士が。こう安定するので、このような状態にしてください。そしたらそのまま、今度はね、ランダムにするので、ここでね、一回ね、葉っぱをね、1枚だけにします。なので、1、2、3、4、5、6、7、7目編んで、ちょっとバランス取りますね。ここは10目でしたけど、次7目にしました。そして、ここに一つね、長々編みの葉っぱを1個作りたいと思います。2回巻いて、上から1、2、3、4、5番目ですね。ここ。あ、違うな。長編みにします、やっぱり。長編みにします。ちょっと、近すぎた。長編みにします。長編みにするので、針に糸をかけて、上から長編みなので、1、2、3、4番目ですね。4番目に、と、長編みの葉っぱ編みます。そしてまたね、引き抜いて、一つ下にも引き抜きますね。でね、これで長編みの葉っぱだけにしたいので、この、ここをね、こんな感じで、こういう風にね、こうあったら、ここのね、葉っぱが一枚しかないところですね。こういう風にちょっとしたいので、このまままた、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10といきます。そして次は長々編みから始めます。1、2、2、3、4、5番目ですね。上から5番目に長々編みの葉っぱを編み入れます。で、また1、2、3、4、4つ鎖を編んで、長々編みの葉っぱは、はい、出来上がりです。はい、そしたらまた一つ下に、引き抜いて、はい、そしたら次ね、ここ長々編みでしたけど、この隣は長編みのね、葉っぱにしたいと思います。なので、1、2、3、4、5、5目編んで、下から2番目の、ここですね、上から4番目の目に長編みの葉っぱを編み入れます。もうね、長編みの葉っぱと、長々編みの葉っぱはね、もう作れると思います。で、1個下ですね。はい。そしたらね、忘れずに、この、ここですね。長々編みのこの最初のここの目ですね。ここの目に引き抜くことを忘れないでください。ここ引き抜くと本当ね、葉っぱが安定するので。はい、こういう感じです。そして次は、どうしようかな。まあ、ランダムにしたいので、どうしようかな。次は、まあ1、2、3、4、5、6、7って感じにして、やっぱり10、8、9、10、10個にして、長々編みの葉っぱを2個
体勢でつけますか。1,2,3,4,5 番目に長々編み。ね、長々編みの葉っぱを編んで、で、1,2,3,4 4つ鎖を編んで同じ目に、で、ちょっと下の目ですね、下のここですね、目に針を入れて引き抜く。はい、で、これどっちも長々編みにしたいので、次ね、今まで長編みのね、この1個葉っぱを編んで、次のね、葉っぱは、長編みの葉っぱの場合は、全部で5個鎖目を編みましたが、長々編みの葉っぱを2個目に編みたいときは、6目、鎖編みを編みます。2、3、4、5、6。はい、そしたらね、長々編みを下から2番目の鎖目に、長々編みの葉っぱを編み入れます。で、最後は4つ鎖を編んで引き抜いて、はい、これで葉っぱがね、長々編みの葉っぱ出来上がりです。で、また1つ下の鎖編みに針を入れて引き抜いたら、この隣の長々編みの葉っぱに引き抜いて、はい、これでね、長々編みの葉っぱができました。こんな感じでどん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 、まあ、ランダムに編んでいってください。あとはね、まあ、斜めにしたり、ここ次ね、次ね、次は斜めにしますね。1,2,3,4,5,6,7 斜めにして、で、例えば1,2,3,4長編みの葉っぱを編んで、そして引き抜いて、まあ、こうバランスを見て、ここも1個にしちゃおうかな。ここ1個にして、1,2,3,4,5,6,7 で、1,2,3,4つ下に長編みの葉っぱを編むことにしますかね。こんな感じですかね。そして一つ下に入れて、またここ、隣、どうしようかな。このまま、こういう風にね、こういう風な感じで、まあ、ここで言う、これにしますかね。これ。これにして、で、次。10個、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10で、一つは1,2,3,4、一つの長編みの葉っぱで、でね、もう一つを長々編みにしようと思います。こういうね、ランダムにすればするほど中に葉っぱっぽくなるんですよね。こう。だから、ま、あとはね、もうどのようにランダムにしてもいいので、次は、長々編みにしたいので、1,2,3,4,5,6。長々編みで2枚目の葉っぱを作るときは、6個。鎖目を編んで、そして下から2番目に長々編みの葉っぱですね。1,2。この葉っぱ作ること自体はね、すっごい簡単だと思います。もう覚えたと思うんだけど、みんな。だから、あとはね、この、どのようにランダムに配置するかが一番結構重要かも。うん、その意図にもね、よるし、
太い糸で編むときはね、結構この間と間がこう近づくとね、最初私失敗しちゃったんだけど、これだとこことここの間が近すぎてちょっとあんまり葉っぱっぽく見えないから、太い糸使うときはこことここをねちょっと離す感じで、これ私今10目とね7目でやってますけど、もちろん12目と10目でもいいし、12目と9目とかでもいいし、今ちょっと分かりやすいように7目と10目でこんな風にランダムにやりますよみたいな感じでやってるんですけど、あとはね皆さん本当皆さんセンスでやっていただくといいかなと思います。はい、ではね、これをランダムにしながら、ちょっとね、全部ちょっと編んでいきたいと思います。
はい、そしたらね、1、2、3、4、5、6、7、8、10、ここで一番最初のこのね、端っこ、このね、3枚のこの、まあこのクローバーみたいなのをここに編みます。まずは1、2、3、4、長編みの葉っぱを1枚編んで、で一つ長編みの葉っぱ編みます。で最後、長々編みの葉っぱなので、1、2、3、4、あ、別に長々編みの葉っぱにしなくてはいけないってことじゃないです。今私はね、長々編みの葉っぱにしたいなと思っただけで。で、6目ですね。長々編みなので、6目で長々編みの葉っぱを編みます。はい。で、このね、1番目の、1枚目の葉っぱに引き抜いて、はい。はい、これでね、本体完成です。で、今ね、引き抜いたんですけど、一度、留め鎖をして、ここでね、切ります。はい。これで、まあ、一応ね、この本体ですね。ここの本体部分ができました。で、次はね、ワイヤー使っていきます。これね、こうやってやってもね、こう安定性がないので、ここにワイヤーを使って、ちょっと安定させます。まあ、これでもね、アイロンかければいいんじゃないかなとも、ちょっと思うんだけど、これでもね、多分いいと思います。こうやって。うん。ちょっとこれ、ワイヤーつけないで、アイロンだけでどうなのかやってみますね。アイロンって言っても、このキーピングですね。これで、これをつけながら、アイロンで、まあちょっとのり付けしていきたいと思います。ちょっとやってきますね。アイロンかけてきたんですけど、のり付けしてきました。で、まあいいんじゃないかな。これね、こうやって、ブレスレットとかにする分だったらこれで全然いいと思います。ただ、ネックレスにした時に、こう持った時に、やっぱりちょっと安定が悪くてくるくるこうね、くるくるこうねじれるので、やっぱりちょっとね、ビーティングワイヤー使って、ワイヤーをね、通していきたいと思います。で、まあ、大体このね、長さの2倍ですね、ワイヤーを。ちょっとね、長めに。なんかちょっと足りなくなるときあるんで、ちょっと長めに。で、これの2倍の長さですね。を。と用意します。なんていうのこれ。ニッパー？なんていうのかわかんないけど、こういうのでね。切ります。はい。そして、こんな感じで。うん、閉じ針でね、まあ、これどっちをね表にするっていうのはね、もう皆さんの好きな方で、私はこっちを表にして、大体このね一番最初のこの葉っぱの心あたりにこうね通します。でこんな感じで通すと、通して、まあ、こうね、こんな感じでこう沿わせます。そしてね、
この新しく糸をつけます。でこれさ、ちょっと途中でね絶対やりにくくなるんだけど、これ私のやり方多分、もうちょっといいやり方あったら皆さん教えてほしいんですけど、これこっちからこうくるくる巻いていけばいいか、こっちからこうくるくる巻いていけばいいか、ちょっとわかんないんですよね。そっちの方がやりやすいのかな。こういう風にやりますけど、これ最後の方になったらめちゃくちゃやりにくくなるんですよね。最後の方になったらここの分のね長さで、まあこれをこう、これもね後で入れたいと思うんだけど、まあここでねこう入れちゃって一緒に巻き込んでいってもいいかもしれない。こうやってちょっとこれ糸端一緒に巻き込んでみますかね。で最初このねここの葉っぱのところから始めるので、こんな感じでこうねこんな感じで通します。そしたらこうくるくるねこうやってこうやって、まあこの針金を隠す感じで、そしてこのね葉っぱを安定させるようにこうバッテンにする感じで、こういう感じでこうやって針金を隠していきます。針金とこの一体化させていきます。これ最初すごいやりやすいんですけど、進むうちにだんだんやりにくくなるのでね、ちょっと。で、こういう感じで。こうくるくるってね、こうやってね。こうやってやっていきます。こうやって、なるべく隠すように。これ、ね、もうちょっと、この、ワイヤーがね、硬ければ、やりやすかったかな。もうちょっと太いの買ってもいいかもしれないですね。この、糸のね、太さによって変えていってください。こういう感じで、くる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 巻いていきます。でこのね葉っぱのところに来たらこうバッテンにするようにこうねこんな感じでこうねこうやってこんな感じで巻いていきます。はい、これを続けていきます。ちょっとね これ最後までねこのちょっとこのカメラの前でちょっとやるの大変なので、まあここまでちょっと やらせていただきました。あとちょっとねカメラ外でやらせていただきます。ちょっとここでやるとね安定しないので、ではこれ任さったところでまた再開します。はい、で、ここのね、端まで来ました。すっごいやりにくいと思う、ここから。やりにくいと思うけど。ちょっと。ここはね、絡まるかな。最後にこんな感じで。で、ちょっとここ戻してあげて、こっちに。はい、でこんな感じですね。はい、でまあここを切りまして、でまあとじ針とかで最後ね、こうやって適当に留めてください。よいしょ。
このね、ここ。この最後のところ、ここね、ちょっと痛いので、まあ、肌にね、直接刺さったら困るので、ちょっと厳重に、まあ、途中で切るんだけど、こう、切った後、こうやって出てると危ないから、これを、こう、やっとこうっていうんだっけ。やっとこうみたいなので、こう、くるってやって、こうね、こう、ここでグッと押さえて、で、出てこないようにしたらいいと思います。で、あとはね、引き続きこれを、こうやってね、まあ、適当に、入れるというわけですね。こうね、隠して、糸始末をする。こんな感じで。こっち側に入れてもいいですけどね。じゃ入りにくいんですよね、ここ。なので、この葉っぱのところで、ちょっと、いろいろね、裏からとかでも、こう、この辺で糸始末する方がね、いいかなと思います。もう、茎の方に入れようとすると結構、入りにくいので、あと、どうしてもね、この針が太いと入っていかないのでね、この辺で、こうやってやって、で、まあね、こうやって、玉結びしてもいいし、こうやって切って、で、まあ、ここ、ほつれ止めありますよね。ほつれ止めとかでこう止めてもいいと思います。私はこのままでいいと思います。あとはね、これ、こういうところも、糸始末をして、で、あとは次は、ここの部分ですね。ここ編んでいきます。これですね、この、ちょうどこのネックレスね、ネックレスの、こうですね。ここの部分を編んでいきます。はい、ですね、今度はね、この、ここから、ちょっと、コードをね、ここから、コードを編み付けていきたいと思います。こっち側もね、今ね、ちょっと編みました。これをね、もう片方同じように付けていきたいと思います。これはね、ネックレス型なので、まあ、こんな感じで、ネックレスになるように、まあ、こう、こっちからもこういう感じで作りますけど、ブレスレット型ですね。こちら。ブレスレット型は、この片方だけ、こういう風に、コードを編み付けていって、最後これですね。で、こっち側に、この輪を作って、で、ここで、くるくるね、こうやって、まあ、くるくる巻いて、こう、くるくる巻いて、こうやってね、ちょっと、すごいやりにくいんだよね。ちょっと、やりにくいの。こんな感じで、くるくる巻いて、こう巻いて、で、これは、ここでこう、止める。ちょっと、これをね、巻いて、まあまあ、ここで止める感じですね。これもう一巻きして、あ、ここで止めるって感じで、ここでね、こうやって止めるんですね。で、これでちょっとね、民族衣装的な、なんかちょっと、ワイルドな感じの、まあ、ブレスレットになるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、こんな感じですね。で、これはね、片方だけこれをつけて、まあ、ここにループつければできます。で、まあ、ネックレス型にしたいときは、ここからね、左右、両方、同じものを、こう、編み付けていきます。では、これ、編んでいきます。これはね、簡単ですね。これはね、何回かやったような気がするんだけどな、私の動画で。なかったっけ？これ、作ったこと。なかったかな？で、じゃあ、まず、こう、編み付けていきます。まず、ここの、この、三つの葉っぱの、この真ん中の葉っぱのこの辺ですね。この辺。まあ、どこでもいいですけど、まあ、ちょうどここね、四つこう、芽があるので、まあ、この辺に入れたり、まあ、ここら辺に入れたりでもいいですけど、まあ、ここでいいですかね。でここに、引き出して、でも、ここからも、10目、鎖編みを編んでいきます。
はい、そしたら10目編んだら長編みをこの上から1234つ目のこの目に長編みの4目玉編み3目玉編みかなを編んでいきます。まずはで2本引き抜いてここで止めます。針に糸かけて同じ目にまた2本を引き抜きます。でまたもう一回同じ目に針を入れて引き出して2本引き抜いて針にね4本糸がかかっている状態で一気に引き抜いて玉編みですね。はい、こちらを作っていきます。これを、まあ、私の場合は 1,2,3,4,5 ここね玉編みを編んでここ作りますけど、これは皆さんのね好きな長さでやっていただけるといいかなと思います。これ結構ね私短くしたんですね今回で、他のはねもうちょっと長くしたりとかしてこの辺は調節可能です。でこれを続けてこの分目同じように編んでいきます。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 編んだら上から4番目の目に長編みの玉編みを編んでいきます。1個2個、はい、3目玉編みですね。はい、でこのまま引き抜きます。はい、で続けてこれをね編んでいきます。はい、こっちもね同じように これね ここまで同じようにこう編んでありました。はい、ここで、でここからまあ私の場合ですけど、またこの糸の場合ですけど、いろんなね私いろんな種類の糸で編んだんですけど、まあ、その時の糸の太さとかによってね何目っていうのは変わってくるので、まあ一応私これ40目ここからの普通に鎖編みを編んでいきます。 1,2,3,4,5,6,7,40 目編みました。こんな感じですね。そしたらここでねいろんなねやり方あるんですけど、ちょっとここでねちょっとこうこれをこうしてと置いといて、いろんなやり方があるんですけど、まあ先ほど話しましたけど、ブレスレットにしたいときはまあループをつけて、でこういうやり方がこういう風にねする、これ今からこっちやっていこうと思うんですけど、こういうウッドビーズみたいなのにこう通して、まあこんな感じでここね、こういう感じでこう、まあ調整できるように、調節ね、こうできるように、こうね、していきます。で、これと、で、もう一つ、まあこのウッドビーズないし、ちょっとウッドビーズしたくないんだけど、みたいな時は、まあもう、簡単にですけど、こうやって、まあ、ここのね、ウッドビーズなくても、こういう感じで作っちゃって、そしたら、これをね、まあ、自分の合わせて、首のね、首の字じゃなくて、ネックレスの長さをね、合わせて、でまあ、この辺でこうやって、こうやって結んで、ここで結んで、で、こっちでもこうやってね、結んで、って感じで、こういう感じでね、まあ、ちょっと今ちょっと雑ですけど、まあ、こんな感じで、こう、首にかければ、もう大丈夫です。まあ、いろいろ調整可能ですね。こう。もうちょっとちゃんとしね、結んでもいいですけど。あとね、このなんか結び方あるんですよね。そういうのもね、なんか、ちょっと、私はこれ、簡単にこうやって結んじゃってますけど、
いろんなね、結び方がありますね。こう動かしやすい結び方とかもあるみたいです。まあ、こんな感じで、まあ、簡単に、やり方もあります。ビーズ使わなければこんな感じですね。はい。で、じゃあビーズ使ってやっていくので、まあ、そう、もうないのでね、これしかないんだけど、なんかすごいあんま好きじゃないんだけど、この、なんか昭和ののれんのなんか、みたいな。これしかちょっとないんで、これでやっていきます。あ、でも、おかしくないかな。で、これどうやるかと言いますと、まず、これね、これ長めにちょっとね、切ります。これね、ちょっとこうやって、ここ、こんな風な状態に編み残しといて、ここね、ちょっと長めに切ります。何センチかな？ちょっと何センチかわかんない。これでも多分長いと思う。もうちょっと短くてもいいけど、まあ、足りなくなったら困るので、このぐらい残しておきます。そしたらね、ここで、まず、とじ針にね、糸を通して、こうやって糸通して、でこのウッドビーズをこう、通します。通しますね。そしたら、ここの、この糸端を出しますね。全部こっち側に出しちゃいます。はい。出しました。で、こっちもね、こちらも、この端っこを、端っこじゃなくて、この編み残したところっていうか、糸端をこのように通して、これをまたこう、外に出します。こうね。はい。で、状態としては今こういう感じですね。こっち側にこのように入ってて、ここ、今まだ編みかけですね。こちら側も同じです。同様にこちら編みかけです。ここね。はい。で、今度は、これを、はい、こっちね。これをですね、これをね、こうやって通して、そして、こっち側に、これに通します。ここね。で、通しちゃいます。こうやって。で、またここ、糸端出しちゃいますね。ここで。はい。で、同様にこちら側も、同じようにですね。はい。こっちも同じように通します。こちらに、スルッと通します。はい。通したら、ここもね、こうやって糸端を出しておきます。はい。そしたら、ここで、このね、端っこを編みます。では、ここから、3目。1、2、3。3目立ち上げて、ここの下、上から4番目ですね。4番目に針を入れて、で、ここに玉編み3目。編みます。長編みの玉編み3目ですね。長編みの3目玉編み。編みます。はい。4本。針に糸がかかったところで引き抜きます。はい。そしたら、3つ鎖編みを編みます。1、2、3。はい。編んだら、ここね。同じ目ですね。今まで編んできた目。ここに針を入れて引き抜きます。はい。で、もう一回ね。引き抜いて、留め鎖をします。そして、ここで出来上がりです。はい。端っこができました。で、これでね、もう、多分、あまり出ていいか、取れないと思うんだけど、まあ、ギュッてやったら取れちゃうけど、ここでストッパーになると思います。はい。同じようにこちらも。3目立ち上がります。3目立ち上がるときに、ここのね、一番最初にこう、指で押さえておくと。いいかな。こうやってやって、押さえてるところ。上から4番目の目に。長編みの3目玉編みを編みます。
4つ針に糸がかかったところで引き抜いて、でまた1、2、3目、鎖編みを編んだらここですね、この目に引き抜いて留め鎖で、はい、出来上がりです。あとは糸始末するだけですね。こっち側はこっち側で糸始末をします。結構ね、これまあ、皆さんに見やすいようにグレーにして、そんで、まあ、適当にこの糸を選んだんですけど、よかったですよ、これ。かわいい。この色、かわいいし、あと、やっぱこれ、コットンなので、まあ、これ、素肌につけてもいい感じですね。ただ、ワイヤーがね、もしかして、こう、ちょっと出たりとかすると、まあ、アレルギーがある人とかは、でもステンレスだから大丈夫だと思うんだけど、まあ、あまり金属に、まあ、アレルギー体質の人は、ちょっと厳しいかなと思いますけど、糸自体は、これ、いいですね。やっぱり、コットンで編むといいです。ただ、糊付け、がちょっと重要かなと思います。糊付けしないとやっぱりね、ダメですね。糊付けしないとやっぱ安定しないから、うん。結構これいいと思いますよ。こんな感じで、まあ、適当に糸始末をします。まあ、出てくるのが、ご心配な方は、なんか、ほつれ止めみたいなのをちょんとつけとくといいと思いますけど。こんな感じで。で、まあ、ここでね、玉結びにしてもいいと思います。まあ、私はこのまま切ってしまいます。はい。で、まあ、こっち側もね、ちゃんと、糸始末して、こちら側も糸始末して、あとはね、サイズの方を測っていきます。はい、では、採寸していきます。このね、ちょうど本体というか、このちょうど、この葉っぱの部分ですね。葉っぱの部分は、29センチですね。で、ここですね。この、紐の長さですね。紐の長さが、からずっといって33センチです。まあここの玉編みのところからここですね。まっすぐこの鎖編みのところが大体ですけど16センチです。はい、というわけです。まあこれはこういうサイズですけど、他のも測りますか？測ります？じゃあこれ、これね、これがだるまさんの刺し子の糸で編みました。ですね、こんな感じ。これも。これが22センチくらいですね。で、長さがちょっとこれ長かったんですよね。もうちょっと短くてもいいです。もっと短くていい。このぐらいでいいと思います。この玉が1、2、3、4、5玉ぐらいで。5玉ぐらいでちょうどいいかな。このぐらいでちょうどよかったかなって思います。こんな感じで。ちょっと長かったかな。これ細いので、あんまり下までこうビョーンってやっても、なんかあんまりちょっと格好つかなかったような気がする。ただ私はあんまりこういうアクセサリー類で、アクセサリー類がね、あまりこうつけない人なので、あまり、ちょっとよくわからない。わからないけど、なんかそんなような気がする。というわけで、この、紐が、
今がさ、今が、45センチもある、うん。長いはずだわ。ちょっとこれ長くすぎました。もうちょっと短くてもいいかな。こんな感じで。で、これがね、ここのね、部分が21センチですね。って感じです。うん。あと、ここはもう、一応測りますかね。43センチぐらいです。っていう感じですね。こんな感じです。はい。ではここでね、ちょっとコーヒータイム。ここでコーヒータイムにします。これ、視聴者さんからいただいたので、これをちょっと食べながら、コーヒータイムといきたいと思います。こちら、なんだ、なんかお餅だそうです。お餅ちょっと高そう、めっちゃめっちゃ高そうなんだけど、コーヒーでいいのかこれ。抹茶とかの方がいいっぽいですけど、まあとりあえずコーヒーでいただきます。はい、入れてきました。はい、コーヒー入れてきた、回した、入れてきました。これも前に視聴者さんからいただいた猫のコーヒー。これ美味しい。すごくいい香り。で、先ほどの、これをね、食べながらっていうか、お話をします。え？ちょっと待って、これ。このままパクって食べるものじゃなさそうね。これ切ったりとかするのかな？美味しそう。ちょっと切ってきます。私、あんまりね、お菓子とか和菓子とか食べない人なんで、これ何なんですかね、わかんないんだけど、ちょっといただき、あ、その前に、まずはコーヒーから。はい、なんかお餅が入ってますね。なんかちゃんとしたところのお家のお家に遊びに行った時に出てくるお茶受けみたいな感じ。美味しかったです。美味しいです。すごい美味しい。コーヒーと合います。ありがとうございました。というわけで、お菓子を食べた動画、お菓子を食べた頃からだいぶね、もう20日後ぐらいです今。はい、随分ね、まあ、その間にお菓子を食べた後ぐらいにからもういろんなことが起きました。うん、まあ世の中的にもものすごくね、大変な激動の時代にちょっと生きてるんじゃないかなと思うんですけど、私たちは今多分、まあいろんなね、病気のこととか、あと、まあ、いろいろなことがね、すごくありまして、まあ、私もね、いろいろとね、勉強とか、まあ、しなきゃいけないなと思って、まあ、いろいろとね、まあ、そっちの方、ちょっと畑のね、仕事と、もう今ね、最盛期で夏で、で、ちょっとね、本格的にね、畑の方やりたいなと思って、まあ、いろいろね、世界的な事情とかも見るに、これから、まあいろんな、まあ、食物をね、自分たちで作る時代が来るのかななんて思ったりとかして、まあ、畑に力入れたりとか、まああとはちょっといろんなね、気になることをこう勉強したりとかして、うん、ちょっと編み物ね、編んでる、まあ編み物はね、すごい編んでたんですよ。まあ、こうやってね、さまざまにこうね、いろんなものをこう試し編みしてたんで、まあ、編み物は常時ね、いろいろと編んでるんですけど、まあ動画にする時間がなくて、またね、間空いちゃいましたけど、まあ私はね、一つのことにかかりきるとそればっかりになっちゃうんですよね。ちょっと悪い癖なのか、いいところなのかは、ちょっとわからないんですけど、まあそんな感じの人なんで、はい。で、まあこんなね、このね、
いろんなこういうね、ちょっとワイルドな感じでこういう笹和紙で編んだりとか、まあ、こういうコットンで編んだりとか、こういうちょっとね、あの繊細に細い糸で編むとまた繊細な感じが出たりとかして、まあ、今回のってちょっと楽しかったですね。まあ、これねすぐ終わるんで、30分とかあったら編めちゃうんでね、あの余り糸で皆さんあの編んでください。でも私はねあまり糸では編んでないってちゃんとするように買ったんですけどはい。でも結構ねあのまあいいチョイスだったかな。これ笹和紙、これね編み編んで、まあ、笹和紙のフラットですね。これはねすごくいい糸です。めちゃくちゃ、うん、雰囲気出てめちゃくちゃ良かったんで、でちょっとあのこれあのブレスレットの方がちょっとあのちょっと今手元にないんですよ。なのであれなんですけど、ブレスレットもねすごくいいですね。とっても良かったです。なんかねカフブレスレットを編んでほしいって言ってくれた方が視聴者さんでいたんですけど、まああのこれちょっと違うけど、まあそれもちょっとヒントにしました。カフブレスレットかみたいな感じで、はい。というわけでまあちょっとね、あとね視聴者さんにね、ずっと前に、あの、アクセサリーなんかどうですかみたいなね、そういう、何編んだらいいだろうみたいなことをね、あの、相談したら言ってくれたんで、まあ、いい機会だったので、一つね、ちょっとあの、簡単にできるので、あの、この間の動画のキャミソールの次に、ちょっと軽い気持ちで作ろうと思ったんですけど、こんなに時間が空くとは思わなかった。もうね、激動すぎるんですよ。ね、もういろんなことが起きて。まあ、私事でもいろいろあったし、まあ、あの畑とか行ってね、あのね、熱中症になりかけたりとかで、こんな感じの変なあの日焼けしたりとかまあいろいろありました。皆さんはねどうですかね、あの夏バテとかしないで過ごしておられるでしょうか。またね何事もなければいいなと思って、もういろんなことが起きるんで、もうあんまり起こらない年、もう今年ずっとじゃないですか。ずっと何か起きてるから、もうやめてって感じ。本当に編み物に専念できるような平和な世の中になってほしいなって本当思います。もう勉強したくない。はい。ではね、今日はね、いろいろね、編みましたね。うん。結構ね、あの、本当、さっきも言いましたけど、すぐできるので、ちょっとね、時間が空いた時に、まあ、ちょっと編んでみるか、みたいな感じで、まあ、気負わず編んでいただけたらいいかなと思います。はい。ではね、ちょっとこれぐっちゃぐちゃですね。もうちょっと綺麗に並ばないのかな、これ。ちょっとどうしたら綺麗に並ぶのかちょっと難しいんですけど、ちょっともうちょっと綺麗に。ではね、あの、また、次回、次回、まだね、編むもの全然決まってないんですけど、また次回に向けて頑張ります。ので、またどうか見てやってください。はい。ではね、今回、ネックレスとブレスレット、アクセサリーですね。はい、完成です。